香織です。こんばんは。今夜の火曜サスペンス劇場は寝台特急朝風4号殺人風景です。カメラマン波竜哲也は恩師殺しの容疑者となりますが、彼は事件発生時朝風4号に乗っており、東京駅で女弁護士のあゆ子に会っていると主張します。アリバイ工作に使われたあゆ子は朝風4号のトリックを解くことができるのでしょうか。女弁護士あゆ子の活躍、どうぞご期待ください。鼻風邪、喉風邪、熱の風邪、それならこれパイロン AM 錠はよく効く風邪薬です。早めに飲んでください。私のテレビはリモコン一つで友達を出迎えたり、いながらにしていろんなことが自由自在。夢のようなテレビ、パステルタイム、新発売。ニューライフシャープ。テレビをただ見ているだけじゃ物足りないあなた。映像をリズムに乗せるストロボプレイなど、プロの演出が楽しめる。シャープ、デジタルハイファイビデオ。火曜サスペンス劇場、寝台特急朝風4号殺人風景。日下法律事務所に勤める高林愛子は若く美しく、そして有能な女弁護士である。その愛子の仕事を支えてくれているのは、調査のエキスパートである弁護士助手の竹森だった。その愛子はお笑いタレントとちょっとしたトラブルを起こしたフリーカメラマンの波竜哲也の弁護人となった。そしてある日、あゆ子はその波竜がカメラマンにとって水煙の的であるゴールド大賞を受賞したことを知った。主演真野あずさ、原作宮脇俊三、脚本高久進、監督小山美希夫。この番組はネッスル、カネボウ、日東あられ、小林製薬とご覧のスポンサーの提供でお送りします。M の現象は君を惑わす。Beautiful. ハイファイビデオは三菱。マドンナグッズプレゼント。